人の数だけ物語がある町小田原。今回の主人公は小田原で理想な暮らしを満喫している横山亮さんです。まあ、コロナで緊急事態宣言とかになっていて、僕ももうフリーでやってるのでリモートワークとかあったんですけど、奥さんもリモートワークとかになっていて、でなんかもう東京で高い家賃を払って過ごすのもうバカらしいよねって話になってきて、で地方移住考え始めた時に、まあ神さんが小田原いいんじゃないのっていうのを持ってきたのがきっかけですね。体験移住は2泊したんですけど、もうここに住みたいと思ったんです最初に。なのが、海があって山があって町のサイズがすげえちょうどよかったっていうのが一番よくて、ずっと住んでれば毎日発見があったりとか、率直に暮らしやすい身近な楽園、こことか本当に好きなんですけど、空がこうガーッと広くて地球が丸いことを感じるじゃないですか。それこそすごい身近な楽園くらい好きなので、もっと東京で疲れてる人とか来たらいいのにと思ってます。